ドバイチョコが流行ってるけど、みんなと同じものを作ってても仕方ないから、シューマイの皮でクナーフェを作ってみました。シューマイの皮は頑張ってすっごい細い千切りにします。でシューマイの皮を丸い型に入れて焼いて、両面焼き色がつくまで焼いたら、ピーナッツクリームと蜂蜜をかけて完成です。